はい、お疲れ様です。2015年4月27日月曜日14時18分。山ちゃんとこから出てきたウエス子供用タンクトップ490円が300円。それでも売れずおっさんの手拭きになったという。そんなことはいいんだけど1000回モーター軸シールより油漏れでも取っ払った。ついでにここの燃料フィルター交換と、このケツの下が燃料タンクなんだよね。そんな中84.7 がお前毎日聞いてます。そんな中1000回モーターの X リングシール X リング、これが在庫があるということを確認した上でのバラシで、上全部で何段になってんのこれ。4段5段、こっちが123段ね。今一応印つけたつもりで、見えねえな、暗くてな。シールは一番下のここへ入ってんだけど、もう結局全部バラさなきゃそこまでいけねえっていうことで、でも今までバラしてきた感じでいくと、こっちの007の旋回の作りとちょっと違うんだな。007の時はこの一番上のここへなんか小さいピンとロックみたいのがあって、それを入れるのに親父と3時間ぐらい格闘して、最後親父とも格闘しそうになりそうでやっと組み上がったっていう。だからこれの方がまだ整備性はいいわ。どっちが新しいんだか分かんないけど、見た感じだとこれ007のが新しいような気がするんだよ。家帰ってパソコンで調べろってそれまでなんだけど、そんな中これ印つけたんで、この下が問題です。この下が抜けちゃった。この下をこれからやっていこうと、そういうとこですね。あとこれ燃料タンクね、ケツの下の外回り掃除して、これはこれでいいや。そんなとこかな。さっき来たら親父がなんかこのシューボルトなんか交換してたけど、よくわかんないけどなんで変えたんだろう。現場別のあれで使うのかよくわかんないけど、ぽつらぽつでやってます。以上です。